材料、鶏胸肉、1枚、塩、胡椒、適量、オリーブオイル、適量。作り方、1、耐熱皿に鶏胸肉を乗せ、肉の両面に塩、胡椒をまんべんなく振る、肉の両面に膜を張るようにオリーブオイルをなじませたら、そのまま15分ほど置いておく。2、ラップを肉に沿うように、空気を抜くように、ピタッと覆う、電子レンジ、500W、600W、で1分半、加熱する。3、一度レンジから出し、肉の薄い部分が白くなっているのを確認、下の写真を参照、肉を裏返し、ピタッとラップをしてさらに1分半加熱、肉の一番厚みのある部分がうっすらピンク色の状態になるまで、様子を見ながら肉の両面を返してこの作業を繰り返す。4、ラップをしたまま冷えます。余熱で火が入っていきます。粗熱が取れたら好みの厚さにスライスする。すぐ食べない場合はラップをしたまま冷蔵庫で保存。ポイント、鶏胸肉は、調理前に冷蔵庫から出して常温に戻しておくと火の入りが早く、しっとり仕上がります。また手順3では、余熱で中まで火を通すことが、しっとり、のポイント、粗熱が取れてから食べる分だけカットします。全部スライスせず、塊の状態でラップをして保存すると、しっとり、が長く楽しめますよ。私の料理教室の生徒さんには、はじめは、こんなに簡単なのに、本当に美味しいのと疑っていたのに、今やヘビロテで作っている方も多く、笑い、皆さんもぜひ試してみてくださいね。なんかレアな部分があるぞ。皮付きで作ってて草。皮は胸の唯一の脂身でもあるからコクがあってプリプリでめちゃうまいよ。捨ててる人がいたらもったいない。電気圧力鍋がサラダチキン、鶏ハム製造機になってる。火通ってる？お湯に入れて放置の方が楽でいい。赤いけど、ここ1ヶ月ぐらい慢性的な下痢だわ。皮付きだし火通ってないしそもそもこれ真似したら高確率で爆発する。低温調理が最強。レンジ使うなら酒ぶっかけた方が絶対に美味しい。手間暇考えりゃ買った方が楽。買った方が安いね。ってやつ。調理としての加熱にレンジ使うの抵抗ある。温めしかしたくない。あ。胸肉だったら鶏ハム作るわ。そもそもサラダチキンってなんやねん。スーパー、コンビニで売ってる蒸し鶏みたいなやつ。自分で作った方がうまいのは確か、まさに、ジューシー、炊飯器あればできる。炊飯器に沸騰したお湯入れてジップロックに入れた胸肉を投入して40分でできる。これの方が楽。鍋でもいいけど炊飯器の方が熱逃げにくい。さすがに3分じゃ無理だろ。しかも 500W も 600W も同じ時間って適当すぎるだろ W。色が変わるまで繰り返すって書いてあるな。火が入ったと思うまで繰り返せ。カンピロバクター。ウェイト、アナマロ家族館。サムネだと特に。炊飯器に打ち込んどけば勝手にできるよ。お前らって火の通りの甘さに異常にうるさいよな。危険に見えるけど。鶏ハムとかサラダチキンってさっぱりしすぎて何かパンチが足りない気がする。塩コショウで普通にソテーしたらニンニクとバター醤油で風味と焦がしを足すくらいが好き。後側がないと身だけじゃ確率的で変化がなくうまくない気もする。ダイエットしてるやつがタンパク質のために食ってるだけだぞ。沸騰した湯に入れてごく弱火で15分放置でいいのに、出汁が出た汁はスープやラーメンに使えるし、時間短縮したいなら横半分に切れば5分でできる。鶏ハムスレってまだあるのかな。皮やら筋やらめんどくせえわ。火通ってないじゃん。これサラダの要素ないだろ。赤い部分は何なの？見えないふりしてんの。市販のはしょっぱくて添加物まみれのものが多いから、絶対に手作りの方が安いしお得。ただの茹で鶏やんやん。
レンジはちょっと試してないな。鍋で沸騰させたお湯に投入して火を切って冷めるまで待つってレシピはよくやる。ゆで卵を作る機械でサラダチキンを作る方が楽だろ。常温って幅ありすぎない？ウェイト、アマで2000円くらいで売ってるこれな。保温で65、70度 C 前後に保たれる、実質サラダチキン製造機だぞ。100g40 円くらいの胸肉をちょっと塩でまぶしてポリ袋に入れて保温1時間でしっとりサラダチキンが簡単に作れる。昔には鶏ハムってのが 2CH で流行ったな。これで焼き芋焼くとすごくうまい。この前ここでおすすめされて買ってみたらよかった。マジで感謝してる。ローストビーフもいけるな。弱 1.5H でちょうど良いくらいなんだが保温の方がいいのか？低温調理器でよくね？ユッケもどきもうまく作れる。これで焼き芋なんて焼けるの？商品名くらい書こうよ。ガキじゃないんだからさ。弱はほっとくと時間かけて80、100度くらいまでいっちゃうから急いでる時は弱使うかな。あらかじめ70度くらいに沸かした湯から保温にしておくとずっと65、70度くらいのベストな温度に保たれるんよ。調べてきた、アイリスオーヤマ、スロークッカーで出てくる。レビューだけ見てみるわ。白井のりこのレシピが一番簡単だけど、唯一の欠点は大きめで耐熱性のガラスボウルがいることかな。水1リットル、アイラップ、耐熱ガラスボウルがあればほぼ放置プレイでいける。これ半分取り差しだろ。こんにちはカンピロバクター。裏返しにしなくてもレンジで 600W4 分加熱でできるが。赤くない？鶏ささみを100度で茹でれば十分。味付けを濃くすればうまいと感じる。味付けはキムチとかキムチとか。ファミマのやつなら保存も効くし200円くらいだし作らなくてもいいし。鶏胸肉高くなったからサラダチキン買うのと大差ないってよ。牛乳高くなって使わなくなったヨーグルトメーカーと同じで。まず作り方がめんどくせえよ。肝心の味はどうなんだ？なんでコンビニで買うべきものを再現するのさ？カンピロチャンス。これ系レシピはゴミ、オメガ。怖くて食えねえよ。水から火を入れてと沸騰したら火を落として時間かけてじっくり加熱しないと危なくない？胸肉なんて刺身でいいだろ。何この面倒くさいレシピ。最初に4分裏返して3分半。これでできる。皮付き、オイル添加、不合格。めんどくさ。下味つけてラップで包んで小袋に入れた鶏肉をお湯と一緒に炊飯器にぶち込んで1時間保温しとけばできるって。すまん焼けばよくね。コンビニで買って温めなくてもそれなりに食べられる以外のサラダチキンの優位性って何？これで10分ほどでできるぞ。左端の切り身の上の方がまだ赤い部分残ってて無理。そんな手間かけるなら買えよ。んな高いもんでもあるまいし。めんどくせえ焼けば5分で食えるわ。別に赤いならその分加熱しろよ。鍋とキッチンタイマーで終わるじゃん。短時間で作るとパサつくから。剣も麺の家にある安い電子レンジだとムラができるから、お湯で作った方がはかどるぞ。画像のウェブ検索で出てきたわ。